はい、よくですね、会社の方にメールで、レーザーの偽装について問い合わせをいただくので、どっかの機会でまとめておこうと思いつつ、なかなかできていませんでしたので、ちょっとせっかくの機会なので、ここで撮ってみたいと思います。まず、基本的な偽装がまずわからないという方が、結構質問があるので、どうしてるかというと、まずアウトホールですね。アウトホールは、後ろのここですね、フックから取って、ここに、こういうブロックです。こういうブロック。で、このブームの、まあ、本来ここのクリートのところなんですけど、こういうちっちゃい U 字のシャックルですね。ここに、ここのハーケンのマイクロブロックをつけて、繰り返して、このセンターで縛っています。これがアウトホールですね。で、今日は4ミリを使ってますけど、普段は僕は3ミリを使ってます。まあ、ただ、強風の時3ミリを引くと結構大変なので、まあ、4ミリがいいんじゃないかと思います。で、まあ、ブームバングは、まあ、普通にもこれはもう供給されたもので、まあ、シートだけ、まあ、ここ、まあ、ベクトランの4ミリ、非常に強い、摩擦に強いものに変えてます。あと僕はここのところをハーケンじゃなくて、セリデンのハイロードブロックをつけてます。で、カニンガムなんですけど、カニンガムは、ここからこう通して持ってきて、これがちょっと偽装的に、クラスルール OK かどうかまだ疑問なんですけど、一応ここをリードして、このブロックですね、これはロンスタンのブロックをリードして、で、こう下にこういうループですね、ループの先にこうブロックをつけたもの、ここで折り返して、下から行って、前回って、ここのループを回って、ここで縛って終わり。こういう風になってます。で、ブロックはですね、僕はこれイタリア製のブロックを使ってます。これは特に理由は、これですね、クイック&リリースが非常にすぐできる。やりやすいんですね。なので、僕はちょっと指がでかいので、パッとこう緩められないブロックは使わないようにしてます。あとは、トラベラーですね。トラベラーはこれも PB を使っていて、だいたいテンションはこのくらいですね。ちょうどこのタックした時にこの下のブロックがかわせるくらいの張り方。漁船が来ましたね。怒られそうなのでちょっと行く。で、基本的なトリムなんですけども、よくどうしたらいいんでしょうかっていうお問い合わせで、まずどこが基本位置かっていうところですね、をまず決めたいと思います。で、それはですね、これまずメインシートをグーッと引いていきますって言って、はい、ブロックとブロック、はい、ブロックとブロックつきました。で、この状態でバングが緩んでますね。で、この緩みを取ったり、まあ、ちょっと軽く少しちょっとテンション入るくらいですね。で、ここがまず僕は基本にしてます。で、ここからさらに入れる、これから緩めるってことはないです。基本的にこれが一番ルーズな状態で、風が弱いときはメイン詰めすぎるとストールしてしまうので、このくらいで、例えばメインはくらいで走るのが僕の好みですね。特にこういう変な波があるときはなるべく波に立たかれたくないので、で、まあ、セールの深さは、まあ、今ここちょうど大体裏側は15センチくらい出ています。これマックスですね。で、マックスは実はもうちょっと出るんですけど、そこまでは出さないようにしてます。一応マックスは一応あそこに印をつけてます。なので15センチよりもうちょっと出てます。ここですかね。これがマックスです。でも、これになるともうなんかこう20センチ近く出てるので、あまりちょっとセール形状として僕はあんま好きじゃないです。
すいません、これは今から言うのもなんなんですけど、あのレーザーを初めてこれからやってみるという形の方とかがよくご質問をいただくので、そのためにやってますということですね。で、風がちょっとなくなってきてしまいましたので、今日はコンディション的には多分これ今風が落ちてると、まあ、3ノットか4ノットで、ガストで5ノットぐらいです。で、今ちょっと風が入ってきます。風が入ってきますね。で、風が入ってきて、一つのこの番号を入れる目安なんですが、例えばこの状態でトラベラーが内側に入ってこないようであればまだ引けます。ただしこうやると内側入っちゃいますね。で、この弱い風でこれはないので、一回出します。出して一回ちょっとガードダウンして加速して入ってこないところ、ここですね。で、風がもうちょっとワンランク上がってくると、これメインを引いても出ていかないです。で、あと好みなんですけど、バングを結構効かしたい人はここでバングを入れちゃうんですね。そうするとメインを入れても入ってこないです。ただし明らかに今失速してます。なので僕はこの鳥馬が好きじゃないです。むしろこのくらいにしてエアフローを作ってあげて走った方が僕はいいと思ってます。以上です。